優しい味ってよく言っていただけるんですけど、その中でこう深みを出すっていうところは結構苦戦したというか、試行錯誤しながらで、大胆にこう醤油を大きく変えてみたりとか、はい。足す具材を足してみたり引いてみたりで、スープでもその動物系をちょっと足してみたりとか、はなんかそんなことをいろいろ試しながら、今に至るんですけど、い。でももちろん今でも自分の中では合格点で美味しいと思ってはやってるんですけど、なんかまだある気がしてて、い。伸びしろの部分が見えている。そうですね。そこは今後も引き続き模索しながら進化としてはい。進化していければ、より皆さんにも飽きずにはい。楽しんでいただけるんじゃないかなっていうふうに思ってます。屋台も昔はもう普通に多分結構いっぱいあったと思うんですけど、今はなくなって、またこれからなんか増えていったらいいなと思いますけど、東京も福岡みたいになってくれたらいいですよね。こう街がこう全面サポートして、そういう設備というか、はいそういうのもあるじゃないですか。インフラも整ってますよね。そうですよね。は日本の文化としてめい。ちゃめちゃ、つってもやっぱ実際やってみて、日本人の方もいいよねっていう人めちゃめちゃいるんで、それはやるべきですよね。ですね。
長いこと僕も飲食店やらせてもらってるんですけど、今こういう SNS とかすごい主流というか普通じゃないですか。やっぱその広告の難しさとか当時の昔もすごい経験してきた中で SNS 通していろいろ宣伝してもらったりとかっていうのはすごくありがたいことで、本当に今もう撮りたいって言われたらもう全部2つ返事で OK 出してるような感じなんで、うわどんどん来てくださいって感じです。僕また来ていいですか？よろしくお願いします。ありがとうございます。すみません、お待たせしました。お隣でした。チャーシュー麺の大盛り、明日のトッピング。はい。味玉ラーメン。ラーメンで味玉。ほうれん草ももともと入ってるんですか？入ってます。はい。以上で。はい。チャーシュー麺大盛り味玉です。はい。熱いの気をつけてください。ラーメン味玉ですね。どうぞ。美味しそう。やばいね。余すかも。売れないじゃん。初めてです。あ、初めてですか。こう知られたきっかけは、SNS、TikTok ですよね。あ、TikTok に流れてきましたか。はい結構 YouTube も TikTok も出てますよね。そうですね。あ、お味の方はいかがでしたか。めちゃくちゃうまかったです。召し上がられたのは何をオーダーされましたか。自分がチャーシュー麺味玉トッピングと、はい彼女がラーメンに味玉トッピング。めちゃくちゃスープさっぱりしてて食べやすいんですけど、なんかこうハマるような、なんか他と違うような味わいがあったっていうか、すごい美味しかったです。ありがとうございます。女性でも結構ちょうどいい満腹感というか、すごいなんだろう、どれもなんかチャーシューの大きさだったりとか量も程よくて美味しかったです。ありがとうございます。ありがとうございます。チャーシュー麺を大盛りで味玉トッピング大盛り味玉。チャーシュー麺大盛り味玉。僕も一緒でチャーシュー麺。チャーシュー麺大盛り味玉。熱いから気をつけて。いただきます。写真撮って。スープ
マジで。YouTube のショート動画とかでよく見てる。流れてきて、そうですね。お近くなんですか？そうですね。学生寮ですぐ近くの行ああ、それで行ってみようかと。ってみようかなと思って。今回は何回目になりますか？初めてですね。あ、初めてで。お味はどうでしょう？美味しいですね。最高ですか？最高ですね。今まで食ったのが一番美味しいです。おお、すごいですね。味玉以外全部もともと乗ってます。玉ねぎ、メンマ、ほうれん草とチャーシュー、何ラーメン？スラーメンです。玉ねぎしか乗ってないです。ラーメン。まあ主にお子さん用だったりとか、どうもあります。お酒を飲まれた後の最後に締めでちょろっと食べたいなっていう人用に一応あるって感じですね。そうですね。チャーシュー麺はその時にラーメンそうですね。ラーメンがチャーシュー1枚に対してチャーシュー麺が4枚あります。大盛り1個大盛りで1個大盛りで。以上だね。はい。お決まりですラーメン。チャーシュー麺の大盛りが2つ、はいあとハイボール1つ。ハイボール。以上で大丈夫です。はい。15本ぐらいですね。うわ、15分仕込みですか？ 600枚ぐらいですかね、切ってるの。大体1本40枚ぐらい。毎日やっぱりそんなに切ると、まあ、手首とかが痛くなるじゃないですか。手首も頭もおかしくないです。初めてですか？お店を知られたきっかけは YouTube。あ、やっぱり YouTube で。お酒に合うラーメンっていう感じですかね。どこでもお酒。雰囲気がいいよね。屋台っていう、いいですね。赤ちょうちんが食欲をそそりますよね。間違いないですよね。全国皆さん黒木です。名前が出ちゃった特に課長が嫌でとかそういうあれじゃないんですけど、なんか屋台、本格的な屋台を目指したかったんで、はい。でなんかその屋台の特徴というか、屋台だからできるこそっていうところで考えた時に、なんかその無課長でいけるかもって思って、はい。っていうのはその店舗に比べて固定費が安かったりとか、そういう屋台ならではの強みっていうのがあると思うので、それを逆の発想というか生かすっていうで、逆に味にいっぱいいろんなものをぶち込んでじゃないですけど、はい。味をうまく出して屋台にしかできないことをやってみたいなと思って、こちらも発想からイメージが出てそうです。仕込
考作で完成という。課長に対して別に否定的だからそういうことではあ僕も全然課長するんで味玉以外はもともと乗ってるんで、待つ形になります。わかりました。じゃあチャーシュー麺を5個と、はい、ラーメンを1つ、はい、で味玉食べる人、はい、1、2、要はじゃあ味玉3、チャーシュー麺に、大盛りより1個2つ大盛り2つを持って、あとライスを単品で1つ。はい、少々食べる。じゃあ3つで、お前は？じゃあ4つで。ライスを4つで。この麺でこうやってる時とかここが熱いんですよね。ああ、ネットの。俺本当は右手手袋したくないんですよ本当は。うんうんうん。だけどちょっと今やけどしてるんで手袋してるんですけど。いや確かに。ありがとうございます。もう湯気って結局熱湯ですもんね。そうなんですよ。そうですよね。でもなんかそんな弱いとこ見せられないじゃないですか。1位とか言ってらんないじゃないですか。だからカバーしてる。大事ですね。こうですね。麺線やるときここにちょうど乗っけるんですよ。はい、最後整えるときに。ここでその豆ですね。でこっちがやけどをする。湯気がバーッつって当たるので。なんで今手袋してます。そして鍛え上げられたこの右腕がすごい筋肉ですね。麺線です。麺線筋肉です。左手は湯切りですかね。湯切りですよ。湯と麺線で忙しいからな。もう高尾の二刀流というのは二枚使い。でもう一つです。何盛りの味玉です。はい。チャーシュー麺7盛りで。こんな感じですか？はい。バッチリです。お会計。隠してないよ。はい。でもです。ありがとうございました。すみません。はい。ニンニクとかあります？ニンニクあります。あるって。足んないでしょだって。ニンニク。これは結構やりすぎっすね。SNS とかで広めてくれたのが一番大きい理由だと要因だと思います。ありがたいです。で特別僕が何かしたってわけじゃないですね。皆さんのご協力があって僕が一生懸命ラーメン作ってお待たせしました。チャーシューの味と熱いんで気をつけてください。はい。電源こちらからどうぞ。ありがとうございます。これはちょうどいいやつだ。ほら。札幌から来てて、はい。明日札幌帰っちゃうんで食べれて本当良かったです。なんか屋台ないんですよね。やっぱ雪昔本当何十年も前なんかあったんですけど1軒ぐらいかもうやっぱできないから屋台がないんで SNS で見て、どうしても食べたくて雨だとやってないよ。そうで雨でやってないって書いてあったから何回も、まあインスタフォローしてて、はい、インスタのストーリー見て、はい、
何時間後に雨止むとか止まないとか。ああ、ウェザーニュースをとインスタと。そうなんですよ。それで。よかった。いやー、よかったです。ね、雨だとやらないって書いて。最初すごい不安だったんですよ。衛生面とか慣れてない人とかはなんかあんまりあれなのかなと思ったんですけど、意外に若い子たちもいや志村けんのあれでしか見たことなかった食べるの夢だったんですよ、そういう子も結構多いんで。いやでも本当憧れですよ。ないからね。いや本当に、逆にないからさ。すごい。北海道ないんですよ。ないですよね。さオープンカフェもあんまないんで。それこそ出張で行けたらいいですよ。いやめっちゃいいと思います。スキー場とか。寒さはある程度慣れてる。この屋台親父と一緒に作ったんですけど、はい。親父が宮大工で、はい。で親父ももちろん作ったことなかったんで、そういった意味では初めてなものを作るっていう感覚でやってたんで、僕も絵を描いて、はい。あ、俊也さんがじゃあこの屋台のイメージ図を先にそうです描かれて、絵に描いて、もうその時から構想がもう見えてたっていう。あ、そうですね。屋台自体は10年ぐらい前からもう考えてたんで。あ、そんなに前から。てか昔高尾にあったんですよ、1個。はい。八王子とかにもちょくちょくあったんですけど、なくなっちゃって20年ぐらい経つんですけど、なんかやっぱあの屋台良かったよねとか、そういう屋台に触れてた経験もあったんで。そのカルチャーをもう一度という。そうですね。で、福岡も福岡の屋台も行ったことあるんですけど、はい。やっぱなんかいいじゃないですか。いいですよね。チャーシュー麺大盛りでしょ。僕もチャーシュー麺大盛りですね。ここまで来たら。チャーシュー麺大盛り。トッピング味玉。先生今味玉が最後一つ。うわ、じゃあ彼です。じゃんけんしよう。はい。じゃんけんしよう。半分に割れるんだよ。よいしょ。こっちとこっちで普通のがここだけやりたい時はぜひ行ったら来てください。あ、いいですね。はい。一緒にやりましょう。わあ、ありがたいお言葉をいただきました。まだ親父もまだもうちょい屋台ぐらいだったら作れそうなんで。わ、これはありがたい。生きていくうちに。屋台文化を広めていきましょう。初心忘れてからずってところですかね。まあ本当そうですね。まあそんなに辛かったっていうか、まあもちろんその辛い時期っていうのはありましたけど、はい。14、15年今飲食やらせてもらってますけど、はい。やっぱ本当になぜ始めたのかとか、なぜこれを今やってるのかとか、自分でこう選んで進んできた道なんで、はい。まあそれはやっぱ常に心のどっかにちゃんとしまっておきながら、なおかつ喜んでもらえる人をいっぱい増やせるように、まあ、あとはもう頑張るだけって感じなんですけど、難しいっすね。浮かれずに、あとよりもっと喜んでもらえるようなことを常に考えて
取り組んでやっていくだけですね。これからもジュニアちゃんは進化です。続けるとブレじゃないです。